ページが新しくなりました。以前よりですね、より見やすく、よりリアルに、タイムリーに更新ができるようにいろいろ変わってます。まずですね、ホームの方なんですけど、まあ、もちろんソルト、フレッシュ、まあ、グッズとかレポート、ブログ、コンタクト、まあ、いろいろあるんですけども、これずっとして下に行っていただくと、まあ、この辺は今まで通りお知らせですね。でその下に新しく、フィールドスタッフの情報、まあ、ブログとリンクしてますんで、常に新しいスタッフの情報が見られます。で、まあ、バレーキルのオフィシャルブログで、まあ、今日のだったらジャコビ10周年特別企画フィッシングショーではこういう企画をやりますよというもの、あとですね、Facebook にももちろん情報アップしたものがこちらにも反映されるようになってます。その下に行くと、Instagram ですね、もう最近もう主流になってきてる Instagram、ハッシュタグバレーヒルっていう形で英語の方でハッシュタグつけていただいたら、ここに自動的に反映されるようになってますんで、まあ、バレーヒルの、こういうデビルジグで釣れましただったらハッシュタグつけてもらえば常に新しい超過っていうのがバレーヒルつながりますんで、こちらも見てますとスタッフのレポートですね、まあ、例えばトーナメントで何位入賞しました、でその詳細はこちらですとか、まあ、そういった記事がこちらに入ってます。で、まあ、その下にはいろんなプロジェクトがありますんで、すぐにリンクにも飛べるようになってますんで、まあ、より見やすくですね、ページが新しい最新情報にはここにも入ってますし、ブログこちらにいただければ各スタッフのブログを見ることができます。最新携帯でよく見ることはあると思いますんで、こちらで情報チェックしていただければと思います。